女の子の声。あそこだ。分かってるわよ。マシロ君との仲を引き裂く気でしょ。でもリシャ、会わないうちに一発の乙女になって。グレース、おい落ち着け。だがマシロ君とは白いのか。まさかあの作りかけのビルか。作りかけですって。私マシロ君と一生添い遂げるの。だから今だ、取り消しなさいよ。まずいな、戦いの音を聞きつけてエーテリアスが集まってきたぞ。やだ、マシロ君から降りてよ。バッチリ手で彼に触らないで。あっち行ってよ。これ以上失礼なことされたら私めった切りにしてやっからな。カビの生えたカストラだ。急に豹変しやがった。驚いた。これが恋する乙女のパワーってやつ。 1.4 トンのチェーンソーぶん回してエーテルと電気のハイブリッドで動く乙女がどこにいいんだよ。待ってくれデモリッシャーさん、そっちは。ごめんね、マシロ君、私ってば取り乱しちゃって。さっきの一撃で体力壁が壊れたか。そんな、マシロ君、全部私のせいだ。自分を責める必要はないさ。むしろ私は君におめでとうと言いたいくらいだよ。おいグレース、自分が今何を言ってるかちゃんと分かってるのか。しまった。グレースはメカには強いが恋愛は経験ゼロのど素人なんだ。顔を上げて周りを見てごらん。マシロ君が君を抱きしめてるよ。これは建物にとって一生に一度しか交わせない抱擁さ。彼はそれを君に捧げた上、エーテリアスからも守ってくれた。素敵な恋人じゃない。君はビルを見る目があるね。大丈夫、これは永遠の別れじゃないさ。私たちがそうさせない。ほら一緒に帰ろう。みんなで力を合わせて新たな土地にマシロ君を立て直そう。うっ